アンケートにご協力ください。
今回の魔法の頃ご利用のお客様は午後8時をもって、閉店となりますので、最後ランキングショーが終わったタイミングですと入場ですね、お並びいただけませんので、グッズ販売ご利用のお客様は今のうちにお並びくださいませ。失礼します。もうところこれじゃない。ごめんなさい。これはね、いやいや、上にも振ってるよ。
お出口は左右にございます。